き芋だよ、焼き芋。芋だよね。すーちゃん。フラッシュ。フラッシュ危ないよ。結構焦げるよ。フラッシュ。フラッシュ焼くよ。焼くよ。フラッシュ。フラッシュ。焼くよ。すーちゃん。
ラッシュ美味しい焼き芋待っとるよ。まだ鼻でわからんけどその匂いがいい。進出。もうちょっとで焼けるよ。ゆいちゃん、ゆいちゃん焼けたよ。進出も焼けたよ。おお、これうまそうだよ。クリームみたいな。本当に。うん。美味しそう。焦げてないかはね。あ、全然。歯いらんよ、多分。ラッシュまだ歯あるから大丈夫。フラッシュ冷めてからね。進出ももうちょっと待っとって。よし、進出できたよ。はい。はい、こっち。はい、どうぞ。進。あ、美味しそう。進、美味しい。すーちゃん、美味しい。うん、美味しそうだね。どうぞ。いいよ。フラッシュ美味しい。美味しそう。あと周りに。ラッシュそれだけだよ。チーズ食べた？もっと？